はい、こんにちは、こんばんは、ベンジャミン・ラムです。よろしくお願いします。今日はですね、こちらです。 ML コンピューターズって名前なのかな、よくわかんないけど、秋葉のね、ジャンクショップ、確か ML コンピューターズ、そこで買ったね、例のグラボ2024年版ですよ。例のグラボ2024年版、そうです、ベガ56、これがね、その ML コンピューターズで400個だよ、確か。ツイッターで見たけど。今 X か。まあツイッターって言わして古い人間だから。ツイッターで見たんだけど、400個出土したみたいな感じのを私4個買いました。こちらね、ML コンピューターズで1個。通販の場合は2500円。お店で買う場合は2000円。で、売ってたのをね、ゲットしたんですよ、4個。これね、10月のね、序盤、10月5日とか、10月の3日とか2日とか、そんな感じのに、もう話題になっていた、2024年版の例のグラボです。こちらをね、開封していこうと思って。そんでね、なんかもう1週間ぐらい経ったんだけど、こうやって来て。だから開封してなかったんでね、なんか、ハイパー汚いみたいな。もうめちゃくちゃ汚いみたいな感じで、いろんなツイッターとかで上がってたんでね。もうやっぱ買った人がやっぱ上げるじゃん、ツイッターで。とりあえずその時のがマジひどいんだ。もうブラケットサビサビ、ヒートシンクサビサビで、ファンもなんか改造されてるやつ、ベガ56のやつじゃないみたいな。でも中にはベガ56のやつ、ノーマルのもあるみたいな感じのやつなんだよね、これ。で、やっぱしこのジャンクでね、このお店も売ってますんで、ML コンピューター。で、だからもう文句はやっぱ言えませんよね。ジャンクが好きで買ってるわけですし、こちら買ってなんか結構みんなサビ取りとかさ、楽しんでやってるわけ。やっぱジャンクってさ、そういうなんていうの、買った後のメンテナンスが楽しくてみんな買ってるわけなんですよ。動く動かないの前に。ただね、ジャンクってさ、やっぱさ、でも動かなくて買うっていうのは本当のクロートであって、やっぱしその本来の目的はね、ジャンクでも動くものを安く買いたいっていうのが本当の真意だと思うんだよね、俺の中では。わかる？要はラッキージャンクってことですよ。動かないものをジャンクとして買って、動かないものを動くようにメンテナンスだの、修理だの、直すって人のは本当のクロートの考えで、やはりその本来というか一般的にはジャンクを買っても動く。で、買わねえな、こんな。クソ汚ねえの。これさ、ちょっとまあ開封していきましょう。これね、もうツイッターで散々見たんだけど、クソ汚いんだ。だからね、今回は開封して、もう開封が一番のメインだと思ってます。開封してからの起動確認まで私はしてきますんで、もうサビ落としうんぬんは別にしません。開封して動くのか動かないのか。ジャンクっていうだけにあって動かなくてもいいんだけど、本来動いてほしいでしょ、皆さん。動かないジャンクを欲しいのは本当のクロート。そうでしょ。ジャンクで安くて動くものが欲しいのが、これが普通の人なんだよ。ジャンクだから動かなくてよくて、自分で修理して直したいっていうのは、本当クロートの考えであって、ってことだと思う。だから今回、これ、開けてって起動確認までしていきたいと思います。私だからこれ、2500円で4個買ったんで、1万円で買いました。で、まあ、買えてよかったよね。結構すぐ売り切れてたからさ。でね、これなんでニコニコになってるかってことなんですよ。4個買ったなら一気に4個でもいいじゃん。これね、時期が違うんですよ。この ML コンピューターズが、売って速攻買ったのが多分こっち、わかんないけど、どっちかわかんないけど、まあ、速攻2個買ったんですよ。そんでなんかこれはすげえいいジャンクかもしれないみたいな感じのことをツイッターで流してる人がいたんで、もう2個追加した感じで、ちょこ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 なんかその在庫はすぐ切れてなくなるんだけど、在庫が復活するんですよ、なんか知んないけど。これは本当その通販開始されてもう 2,3 時間で買いました、速攻で。こっちはね、次の日の昼ぐらいじゃないって感じで、どう差があるかわかんないけどって感じでね。いろんなツイッターを見ると、やっぱね、なんか3種類ぐらい、まあ何種類かあるんですよ、ツイッターを見ると。一番ね、当たりっていうのがオリジナルファンでサビが少ない、オリジナルファンでサビが少ないのが一番大当たり。次がオリジナルファンでサビが多いやつ、その次がオリジナルファンじゃなくて改造ファンで、まあサビがそんなないやつ、次が改造ファンでサビがクソすごいやつこんな感じの当たりの段階があるんですよね。大当たり、小当たり、外れ、大外れみたいな。4段階ぐらいあるんで、それどんだけ
私がね、運がないかっていうのを見せましょうか。基本的に私ね、運がありません。だから、この大当たりってのは来ないと思うね。てか、オリジナルファンが来ればまあ良くない？改造ファンはマジいらないよね。それでは行きますよ。はい、それではね、開封してきましょう。でもね、やっぱね、こういうね、このジャンク祭りに参加できて、私は本当に嬉しいです。そして、このね、ジャンク祭りに、ジャンク開封祭りね、この界隈で騒がれてる、これに参加できたことを本当に嬉しく思い、そして ML コンピューターズさん、どんなね、ジャンクであれ、どんな汚いね、クソグラボであれ、私は感謝してます。よくわかんないですけど、はい。本当感謝してます。ね、このね、波に乗れて私は嬉しいです。いやー、いきますよ。ちょっとね、オリジナルファンがいいんでね、マジで。ちょっと開封しますね。ちょっとやめてね、マジで。変なの。うわー、出てきた。あ！これはオリジナルファンだ、多分。いきますよ、1個目。じゃん！うわー、オリジナルファン来たー。これは当たりじゃない？いきますよ。じゃん！うわ、汚ねえけど。錆びてる？めっちゃ錆びてるよ。錆びてるけど、ファンも普通だし、これ当たりだよ。これ当たり。汚いですけど、これめっちゃ当たりですね。これが、ベガ56のナノですよ。これは。ほれ、見て。汚な。けど、これぐらいならなんとかなんじゃねえの。ほれ見て。これ当たりだよね。これ1個目。これがオリジナルファンなんですよ。これほら。AMD って書いてあるし。ね。これはグッド。これは大当たりですね。イエーイ !1 個目。大当たり。これ欲しい。もう1個も。次。切ったね、手が。次。おい。おい。これもう1個も大当たりだぞ、多分。ほれ。ちょっと。うわ。やば。2個目。ダン。ほら。オリジナルファン。ベガ56。ナノ。汚。けど、まあ、錆びてるけど、こんなの。こんななんとかなるし。え？ほれ。え？ほれ。これ大当たり。だってオリジナルファンだし。変じゃなくない？インターフェースもしっかりしてるし。HDMI? DP? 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 これが欲しかった。大当たり。二つ連続大当たりだよ、お前。どうすんの、これ。え？じゃあ次。次の箱。あは、いや、これは大当たりじゃない、多分。だってもう出っ張ってんじゃん、ほら。あ、来たー、これだよ、これが欲しかったんだよ。行くぜ！これ3個目。見て。このほら。ちょっと変じゃん。改造ファンってやつですね、これが。俗に言う。行きますよ。じゃん！お、マスキングだ。見た、ツイッターで。あ、でも、結構インターフェースはしっかりしてるぜ。ひん曲がってるけど、このブラケットとか。でも、改造ファンですね。でもファンは、なんか普通に回る。で、お前、ざけんなよ。お前、ぶっちぎれてんじゃん、ここ。どうすんねん、これ。これどうすんの、これ。なんか、汚ねえし。なんでこんななんかテープで止まってんの、これって。ここって。こうやって。何これ。見て。やばないこれ。なんでこんなさ変なテープで止まってんのここって。こんななんか黒いテープで。ほれ。何これ。うわ、汚な。うわ。何これ。うわ。手見て。何これ。マジ汚ね。うわ。いらね。こんなんだってお前。これどうすんのこれ。ブチ切れちゃってるけど、この3個。何すればいいのこれ。どうすればいいのこれ。わかんないけど。はい、これが3個目です。これが、まあ、俗に言う、大外れですね。だってこれお前、ファン使えねえよ。どうすんのこれ。はい。次。いらねえ。はい、来ました。じゃんじゃんまた、ぶち切れてますね。ファン。うわ、汚な。うわ、汚ね。いや、汚な。これひどい。いや、くやっ。お前、これ。ゴミ来ました。
これゴミですね、マジで。これ見て、これいや汚な、うら、何これ、キモ、汚な、これ、これね、きっとですけど、多分ね、一番初めに買ったやつは多分これなんですよ。これオリジナルファンの2つ、これ多分ね先に買ったやつだと思うんですよね、先行で。そんで売れないからもう売っちゃおうと思ったのがこの追加分のこの2つだと思うんですよね、きっと。もうこんなファンとか取れちゃってるしね、これ。だってこれどうすんの、このケーブルとか、謎なんですけど。でこんな感じになりました。結果発表、多分大当たり、大当たり。でもねファンがねちょっとこれ変なんですよ、これ。これだから大当たり、小当たり、大当たり大外れ、もう汚いマジで。で外れって感じだと思います。で箱的にはこっちとこっちだったんですよ。で一番初めにね発売されてすぐ買ったのが多分こっちだと思う、通販での第1期、私の予想ですよ。でこっちは第2期、もう売れなくてもう売ったみたいな感じ、通販で。だって汚えもん、完璧。一応起動確認する、するか。で起動確認します。この大当たりくんから、大当たりくん、中当たりくん、中外れ、大外れって感じでちょっとやっていきましょう。いきますよ。はい、それではねまず第1個目、きっと大当たりじゃねえかっていうオリジナルのファンで、ファンもねくるくるいい感じで回転するやつの起動確認からいきたいと思います。マジ汚くてさ、もう嫌なんだよね、もう触んのもっていうぐらい汚い。でまあこの起動確認はもうちょっとはっきり言って動くかどうかっていうだけですね、バイオスを見るだけで。なんかね汚くてマジで、とりあえずバイオスが映るかどうかっていうだけ、ファンが回ったりするかどうかっていうだけでいきたいと思いますね。いきますよ。まずは多分大当たりじゃねえかと思うやつ、スイッチオン。あ、うるさ、ちょっとうるせえな、なんかファン。けど動くな、なんか映るか、おいおい何これ、映んねえじゃん。え、あ、映んない、ざけんなよマジで。お、待った、映るのか。あー、これはダメだね多分。はい、動きません。1個目、大当たりかと思いきや全く映んねえ、クソです。うん、なんか熱々ですけど、汚いし映んないね、とにかくね。はい、次、これちょっとファンがなんか、あ、全然平気だな。ちょっとこれまあやってみましょうか。いきますよ。2番目ぐらいにいいと思ったやつ、スイッチを。ん、いい感じ、ファンどうだ、どうだ、ダメだこれも、これも動かねえじゃん。何これ。でもなんかファンは調子いいね。けどこれ動かないね。ちょっともう一回やろうか。いきますよ。スイッチオン。はい。映りません。クソ。はい、次行こう。もうクソだこんなの。気持ち悪いだけ。もう今んとこ。次、このもう、ファンとか回んないからね、これ。ちなみに。これね。外れの、まあ外れ。いきますよ。次は、3番目に外れって感じ。いきます、スイッチオン。まあこれファンケーブルないから回んないから。でも画面は出ちゃったりすんの、まさかこいつに限って。映んねえ次クソクソクソ。はい、次こちら、超ハズレ、ゴミ。行きましょう行きましょう、いきますよ。一番外れだと俺が思うやつ、スイッチオン。ファンとかないからね、よくわかんない、ね、動いてんかどうかはね。ただ画面に出ちゃうかもしれない、もしかしたら。一番外れと思いきや出力あるかもしれない。 CPU のファンは回ってんだよね、だから起動はしてるんですよ。映んの、4つとも動きません。まとめてきます。
今回はね、こちら例のグラボ2024年版ベガ56のナノってやつをね、 ML コンピューターズで買って1個2500円で起動確認してみました。で、開封やってみました。結果いいですか？クソですあのね、4個とも動かなかったんだよね。ちょっとさ、どうしてんの皆さんと思って、一生懸命さ、なんかサビ落としてる人いるけど、ツイッターとかでサビ落としたとこでこれつかなくない？動いたのかな、その方のベガ56。一個も動かねえよ俺の。映像出力ありませんでした、4個とも。これ VBIOS とかがまさか書き換えられてんのかな。だから VBIOS を入れ直さなきゃいけないのかな、もしかしたら。これマイニング仕様じゃないですか、きっと。だから結局ゲームとか普通に出力するんなら VBIOS を、BIOS ですね、この要はこのグラフィックスカードの BIOS を書き換えて普通のゲーム仕様のものに直さなきゃいけないのかもしれません。ただちょっとわかんないんで、私は普通に買って起動確認するっていう普通の人間がやりそうなことを今やってみたんですけど、4個とも起動しませんでした。そんなのありえる？やばくね？そして普通の人は絶対に買わない方がいい。こんなの汚くて気持ち悪いし、これの前で息も吸いたくないし、はっきり言ってマスクとかした方がいい。気持ち悪い、とにかく。だってお前これだぞ、わかる？わかんない、もう虫とか入っちゃってからね、もう気持ち悪いし汚いし、なんか動かねえしで、これ1個2500円で買ったんですけど、これ1万円なんですよ。これでだったら1万円で普通のグラフィックスカードを買うことを私は推奨します、普通の方には。ただね、一部の変態さん、一部のマニアさん、一部のジャンカーさんはこういうのが面白いんじゃないですか。いや、俺を含めて、俺も含めてその方が面白いんじゃないですか。ただ普通の方は絶対に買わない方がいい、こんなの。だって動かないんだから、普通にやったら。これ多分ね、動く方法あるべと思ってる。しかもさ、こいつとこいつに関してもファンすらもないからね、俺ブチ切れちゃってるし、こっちとこっちは当たりとかしたけど動かねえよこんなの。まあ、これ動く方法あんの、マジで。ちょっと教えてほしいね、あったら。ちょっとわかんないんで俺これ以上は、って感じでございますね。ただこうやってね、この例のグラボ2024年版の祭りに参加できたことはとても光栄だと思いますし、とても有意義に時間を過ごせたと思います。だから何の文句もありませんし、 ML コンピューターズさんには感謝しかありません。ただ消費者としてね、普通に買った人、 ML コンピューターズさんの回し物じゃないし、普通の感覚としてはクソだなってことですね。普通の人が普通に買ったら、ふざけんなよって思うって言っただけの話で、私とかまあその辺のね、よくね、界隈のジャンカーさんに対しては別に普通なんじゃないって感じですよくわかりませんけどっていう感想でしかありませんね。だからまあ買わない方がいいです、こんなのそれではまた、バイ。最後までご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録とグッドボタンを押してもらいますと、ものすごく励みになります。また見てねー。